起用させていただいてます、シロックマンです。よろしくお願いします。今日はね、コナミアーケードコレクションね、ゲームボーイアドバンスでやってますね。はい。これやっていきます。はい。戻ってどんなやつね。ラッシャンアタックね。はい。これあれですよね、なんていうのかな。コントラみたいな感じでもあり、ディスクシステムのグリーンベレーみたいな感じでもありますね。はい。グリーンベレーに近いか。どっちかっていうとね。これ一発で死ぬんですよね、これ。一発死になんですよ。なんかコントラッツよりはグリーンベレーやな、これ。あ、しもった。そう、一発なんですよ、これ。超難しいんですよ。まあ、ナイフのコントラって感じですよね、なんかね。うん、ナイフを使うコントラみたいな。そう、ナイフのコントラやな。しまった。強っ。難しい。うわ、こいつは。武器や。もう。ゲーム終わっちゃうの。まだあったか、残機。あれ、銃はね、あったらね、取ったら銃が撃てるんですよね。うん。あれ、違う？銃撃てるんじゃなかったっけ、これ。違うんか。あれ、銃が撃てるんじゃなかったっけな。違ったっけ？クソ、蹴られただけで死ぬか。あったっけ、銃。ゲームオーバーや。もう一回。ゲームオーバーの音楽長いわ。もう一回。一面でこの難易度か。おっと。これ取れないのか。完全にこれコントラーだよね。本当にナイフのコントラーやね。なんでこの時撃てないのか。なんで撃てないんやろな、銃が。ちょっと待って。なんかな、撃てるボタンあるんちゃうのかな。どうやって撃つんやろな。撃てないのかな。銃持ってんのにな。これ普通に当たっただけでも死ぬんや。
ボスみたいなもんやもんね。ああ、そんな無理やで、難しすぎるんだよ、これ。何のために銃持ってんのよ、これ、使えないんやったら。なんなんやな、これ。あかん。これで終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録をお願いいたします。はい。実況させていただいております、シロックマンです。よろしくお願いします。はい。こちらね、コナミアーケードコレクションね。こちらね、Nintendo DS 版ですね。はい。こちら今日やっていきたいと思います。あれ？どういうこと？動かないぞ。何やったんやろ。はい。プーヤンもあるね。トラックフィールド。サーカス、チャーリー、スーパーバスケットボール、ロードファイター、リアルカンフー、チュンビー、少林ゾロード、グラディウス、グリーンベレー、コントラ、スクランブル、何これ、なんて読むやろこれ、グリーンベレーやってみようか。これね、これやってみましょう。うん、ああ間違えた。と戻ってもらったよこれ。コイン入れんの？どうやってやるの？これ。コインどうやって入れんの？あ、こういうことか。こっちか。いや、もう死んだよ、俺。これ一発で死ぬもんね。まあ、言うたらナイフの、ああ、もう死んだ。ナイフのコントラみたいなもんか。これね、ファミコン版はね、ディスクシステムで出てましたよね。うん、うわ、難しい、これ。もうゲームオーバーですよ。もう一回これゲームオーバーコンティニューがねコンティニューつうかまあコンティニューもクソもないですけどね今一面のまあ前半で死んでたからあー後ろ向けないなこれすぐに。すぐに後ろ向けないときあるな、うん、よしよしよし、まあ、スプラタン X みたいな感じでもあるな。あー難しいな。あちょっと途中からなってる。ちょっと進んだか。
おお、爆弾か。難しいな。一応スコアは出てるな。あともう一回やりましょう。ちょっとね、まあ、どうせ最初からやもんね。下から行こうか。うお、めっちゃ難しいなこれ。うお、ああ地雷か。地雷に気がつかなかったな。飛んでますよ。よし。ボスか。ボスっぽいな。おお、ジャンプキックしてきよった。ああ、ゲームオーバー。そうか。まあ結構進んだけどね。まあ一面のボスまで行けたって感じか。はい。じゃあ今回これでね、終わらせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録お願いします。